こんにちは、かけむらです。今日はだいぶ前に買ったケルヒャーの K2 っていう高圧洗浄機の開封レビューと試写ですかね、ちょっと撮影してみますんで、よかったら一緒に見てください。ケルヒャーの、K2、ホームセンターコーナーで1万円、消費税込みで1万1000円で買って、得やって言ってたんですけれども、なんかドンキホーテやったら税込みで9800円で、売ってるらしいんですよ。なんか地味に損したみたいな。まあ、とりあえず中身見てみましょう。タワシがね、欠品してるから、特別価格で売ってあげますよって、なんかホームセンターコーナーの1000人みたいな店員さんに、おすすめされたんですけど、地味にドンキホーテやったら全部揃って9800円で売ってるらしいんですよ。それではケルヒャどんな感じなんでしょうか。じゃじゃーん。まず、ケルヒャの説明書ですね。とこれが高圧のホースガンっていうんですかね、ノズルっていうんでしょうか。これ何やろ、これは一体何やろ。なんかソフトとハードって書いてるから、ソフトにしたら普通に散水みたいな感じで、まあ後でちょっと試してみます。それでこれが本体につけるなんか取っ手のところですね。それで肝心なのがこれが高圧のなんていうか ガンの部分ですかね。あれこれがないぞ。あ、こうすんのか。でここになんかつけるんですよね。それでこれが高圧ホースなんですけど、でこれが何やろう、説明読まんとわからないですね。それでこれが本体ですね。これがケルヒャー K2 本体なんですけれども、僕が前使ってた壊れたやつはここネジで、高圧のこのホースつなぐタイプやったんですけれども、K2 のこの縦型のやつからこうワンタッチなんですね。こう上げてこう差し込んで、こう差し込んで、これでいいのか、これでもう抜けない。前このネジのところが壊れちゃって、ここがブッシューって抜けて全然もう使えなくなっちゃったんですけど、で反対の方も高圧ホースガンのここ引っ張って、引っ張って、で、あ、取れた。で、すいません、ちょっと見えないんですけども、こう、これで、あ、そっか、これで、差し込むだけで使える形になってます。これもうちょっと奥まで差し込まない。すいません、ちょっとさっき浅かったです。向きがね、変やった感じで。これでグッて、差し込んで、でガチャッとですね。すいません、もう一回ここもこう引き上げて、で向きがありますんで、こう平べったいところ合うようにしてガチャッと差し込んで、でこれで使えるんですね。じゃあとりあえずちょっと組み立てちゃいましょう。これやったら片付け楽ですわ。これでもここね、すいません、ちょっとここね、ここちょっと弱そうですね。だから、ね、ラフに扱うとちょっとバキッといきそうなんですけど、で給水のところはここですね、ベッドホースを突っ込んで、ホースバンドついてないんで、ホースバンドで、締めて、ここから給水して、これで電源つないでスイッチオンですね。スイッチオンでこれで使える形になります。で先これなんか何やろうって思ったら、ここに差し込むだけのその車ですね。差し込まれ、あ、差し込めた。車になるんですよ。めっちゃなんかちょっと乱雑に扱うと壊れそうな感じなんですけど、ちょっと丁寧に扱わないといけないですね。よいしょ。こうですね。で、これ、この透明のパイプはなんか洗剤吸うようになってるみたいです。あ、持ち手はこうか。これやったらちょっと邪魔やな。
一応ですね、これで、使える形になってますんで、ちょっと早速僕の車にかけてどんな感じなのか試してみたいと思いますんで、引き続きよかったら見てください。すいません、1点だけ補足。給水ホース、あの前のケルヒアについてたやつがあったんで、K2 はついてなかったんで、こういうねホースのジョイントのところですよね。このユニットホームセンターで売ってるんで、買ってきてもらった方がいいです。なかったらこのホースバンド2つですね、蛇口側とこっちのあのケルヒャーの給水のところにつけるホースバンド2つがいります。あとホースですね、すいません。それでですね、これは付属してるんですけど、これをあの K2 の後ろ側給水インターフェースに突っ込みます。それでなんか壊れそうやな、なんかちょっと作りが雑いっていうかチャチーっていうか、なんかグニャグニャで、ホースバンドで抜けへんようにして、それで給水ホースを蛇口につないで電源を入れて、で、これですね、高圧のガンっていうんですかね、これをつけて、これで、操作できる状態です。じゃあ早速やってみましょう。それじゃあ、どんな感じかちょっと試し洗車やってみます。めっちゃ強いじゃないですか。ここのね、あの高圧の水がねぐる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 って渦巻いてます。で、なかなか強いですね。ちょっとこの辺、なかなか強い。ここからね、水がブルーってこうやってこう渦巻き状に出てくるんですよ。2階まで余裕で届きますね。あの騒音は割にあの音でかいです。そのコンプレッサーの音っていうんですかね。もう一個のこのノルズルちょっと試してみます。まずソフトの方ですね。どんどんこういうことなるほど、ハードの方に回してみます。ハードの方に回してこっちも壊す。こっちはね、あのこういう感じにあの出ます。こうでまっすぐ平べったいのが出てきますね。冷たい。これもあれやな、強いな。ちょっと中間やったらどうなる。ちょっと塗装が怪しいところはこういう感じでちょっと調整できてええんちゃうかなと思うんですけど、ええ感じ。でもね、面白いのはこっちですね。水がね、うわ冷た水がね、こうぐるぐるぐるって渦になって出てきます。それでケルヒャー自体の騒音の音なんですけれども、割にあの音でかいです。朝はちょっと無理かなみたいな、早朝は割にウィーンっていう音がでかくてかなりうるさいです。
以上、ケルヒャー K2 の開封レビューでした。そうですね、ドンキホーテで1万円ぐらいで買えるって言ってたんで、かなりいいと思います。あと普通のあの正規品やったらたわしとかもついてて、あのお家の掃除とかにも役立てると思うんですけれども、かなりいいんじゃないでしょうか。音でかいけどちょびっとだけすいません。それでは簡単なんですが失礼させていただきたいと思います。